それではアライブ2023キュビズムグループのセッションを始めたいと思います。今回はキュビズム5の新機能である妄想シンクについてのセッションになります。妄想シンクに使えるモデルの作り方や妄想シンクの利用の仕方を詳しく解説していきたいと思います。よろしくお願いいたします。最初に自己紹介をしたいと思います。私は有田修平と申します。開発チームでデザイナーをしています。モーションシンクでは主要メンバーとしてプログラマーと一緒に機能を完成させました。またサンプルモデルの虹色魔王のイラストとモデリングも担当しています。北海道のこの辺りでリモートワークをしていて、北海道の中では南の方ですが、開発チームの中では最北端に住んでいます。なので本日のセッションは北海道からお送りしています。よろしくお願いします。まずはじめにモーションシンクについて説明します。モーションシンクとは音声を解析しパラメータに変換して動かすことができる機能です。母音をそれぞれ表現することができるため、従来のリップシンクよりリアルな表現ができます。モーションシンクを設定するとアニメーションにベイクしたり組み込みデータとして書き出してリアルタイムに利用することもできます。この機能はフリー版でも利用することができます。また音声解析にはCRI リップシンクというライブラリーを使っています。実際にモーションシンクを利用したモデルをご覧ください。音声に合わせたリアルな口の動きを実現します。タイムライン上でも口の動きをキーフレームとして生成できます。 Achieve realistic mouth movements synchronized with the audio. You can also generate mouth movements as keyframes on the timeline. このモデルは5のサンプルモデルとして公開された K です。モーションシンクのサンプルとして用意されたモデルなので、ぜひ利用してみてください。このセッションではこのモデルを使って説明をしていきます。モーションシンクではこのように音声に合わせてリッチな口の動きを表現することができます。長い音声や他の言語の音声など様々な音声に使うことができて便利な機能となっています。従来のリップシンクとモーションシンクの表現を比べてみましょう。これまでのリップシンクは左の量になりますが、音の大きさで口を開閉させる単純な仕組みになっているため単調な表現になっているのがわかります。右側は今回導入したモーションシンクを利用して作ったものです。音声から母音を抽出しているため、母音に合わせたよりリアルな口の動きを表現できます。次にモーションシンクの仕組みについて説明します。まずモーションシンクを利用するときに音声ファイルを読み込みます。読み込まれた音声は自動で解析され音声の要素に分解されます。そして音声の要素は設定したモーションシンク設定に従ってライブ 2D のパラメータ値に変換されて口が動きます。今回はどのようなモデルを作りどう設定するか説明していきます。それでは実際に口の動きを作っていきます。まずモーションシンクを利用するにあたってどのようなモデルを作ればよいか説明します。モーションシンクでは音声からサイレンスと母音が抽出されます。サイレンスは無音の状態のことで、これに対応する閉じ口と母音の5種類合わせた6種類の口の形を作る必要があります。まず口の動きをつけるパラメータを用意する必要があります。プリセットはどのような母音ごとにブレンドシェイプを使ったパターンと口の開閉と変形からなるパラメータを使った基本のパターンの2種類があります。このパターン以外でモデルによっては独自のパラメータを用意して作る方がやりやすい場合もあるので、状況に応じて選んで用意するのが良いです。今回は母音ごとにパラメータを作っていきたいと思いますので、左の図の母音のみブレンドシェイププリセットで使うパラメータで動きをつけていく方法を紹介していきます。母音のみブレンドシェイプのプリセットで設定されているパラメータに合わせたモデルでは、口開閉とアイウェイオのブレンドシェイプ用パラメータを作成することでモーションシンクに適したモデルになります。このプリセットでは画像のようにパラメータごとに一つずつ口の形を作成します。またプリセットで設定されているパラメータ ID と最小値と最大値に合わせる必要があります。そのためこの画像のように口開閉の ID はパラメモマウスオープン Y
アリエルはそれぞれパラム A、パラム I のようにして、最小値は0、最大値は1にしたパラメータを作成します。それではここからは実際に口のパラメータを作っていきます。口の形は上唇と下唇を変形させて作ります。歯や舌などもあるとよりリアルな表現になります。また、顎はワープデフォーマーを変形させて動かすので、顎を動かすためのデフォーマーも用意します。それでは上唇を目座りしていきます。今回はアイウェイ用の形をそれぞれ作るため、唇は特に変形します。そのため、唇の線の部分は細かく目座りしましょう。ストロークによる目座りを利用すると簡単に目座りできるので、ぜひご活用ください。変形しやすいようにメッシュが細かくなるように設定するのをおすすめします。中央の焦点が口の線に沿うように調整します。調整が終わったらメッシュ割りを続けます。線以外の部分はあまり細かく割らなくても大丈夫です。このように輪郭を囲んで挟むようにして焦点を置いていきます。またこの後メッシュは唇部分もあるので唇も変形しやすいように唇付近にも頂点を追加していきます。頂点が追加し終わったら自動接続して、次に変形するときに変形パスを使うと簡単に変形できるので変形パスのコントロールポイントも追加しておきます。これで上唇のメッシュ割りが終わりました。下唇も同様にメッシュ割りをします。他の口の後メッシュは大きく変形しないのでシンプルなメッシュ割りにしています。口の後メッシュの準備ができたのでパラメーターを作っていきます。パラメーターは口開閉とアイウェイオを作ります。アイウェイオはパラメーター ID をそれぞれパラム A、パラム I といった ID にして、最小値は0、最大値は1にしてブレンドシェイプにチェックを入れて作成します。口開閉から口の形を作っていきます。作るときにパラメーターごとに完成イメージの下絵を用意しておくと作りやすいので下絵を用意しておくことをお勧めします。口開閉はこのように少し口が開いているような形にします。それでは下絵に合わせて上唇の形を作っていきます。このように変形パスを下絵の線に合わせて移動して変形していきます。細かい部分で気になるところがあったら頂点も移動して形を整えていきます。これで上唇が終わりました。下唇も同じように下絵に合わせて形を作りましょう。口開閉が完成しました。続いてアイウェイ用のパラメーターを作ります。アイウェイ用のパラメーターは口開閉が1の時に変形させることを想定しています。なので口開閉を1にした状態でアイウェイ用のパラメーターにキーを追加します。キーを追加したらアから作っていきます。先ほどと同じように下絵に合わせて形を作っていきます。他のアタメッシュが重なって見づらい場合は他のアタメッシュは非表示にして作ると作りやすいです。先ほどと同じように変形パスを移動していきます。上唇が終わったので下唇も同じように作ります。アーが完成しました。他のボインも同じように作っていきましょう。パラメーターが完成したら、次は重みの制限設定をしていきます。口開閉が0の時は口が閉じたままにしたいですが、設定をしていないとこのようにアイウェイを動かした時に変形してしまいます。なので、口開閉が0の時はアイウェイのパラメーターを動かしても口が動かないように設定をします。
モデリングメニューからブレンドシェイプの重みの制限設定を開き、アイウェイ用にキーを追加したオブジェクトをすべて選択します。そしてブレンドシェイプはアを選択して、パラメータは口開閉を選択し、追加をクリックします。そしてプリセットの直線2を選択します。これでアの設定は完了したので、他のボインも同様に設定していきます。設定が完了したら、このように口開閉が0の時にアイウェイを動かしても口が動かないようになりました。これでモーションシンクに利用する口のモデリングが完了しました。それでは用意したモデルを使って実際にモーションシンクを利用していきます。まずパラメータパレットのメニューからモーションシンクのダイアログを開きます。ダイアログを開いたら、はじめに追加ボタンをクリックしてモーションシンク設定を追加していきます。設定名を入力して音声解析タイプと設定のプリセットを選択します。今回はボインのみブレンドシェイプを想定したモデルを使用するので、設定のプリセットはボインのみブレンドシェイプを選択します。OK を押すと、マッピング設定と音声の要素とパラメータが自動的に設定されるので、これですでに最低限の設定が完了した状態になります。それでは再生していきます。音声をロードから再生したい音声を選択してください。音声はウェーブ形式のものしか対応していないので、MP3 など他の拡張になっている場合は、あらかじめウェーブ形式に変換してから音声をロードしてください。音声をロードしたら、再生ボタンをクリックすると、モーションシンクの動作をビューエリアで確認することができます。音声に合わせたリアルな口の動きを実現します。タイムライン上でも口の動きをキーフレームとして生成できます。Achieve realistic mouth movements synchronized with the audio. You can also generate mouth movements as keyframes on the timeline. このようにプリセットに合わせてパラメータを作ることでモーションシンクの設定まで簡単にできました。これで母音のみのモーションシンク設定は完成となります。もう一つのプリセットである基本のプリセットで設定したパラメータに合わせたモデルでは、口変形と口開閉のパラメータをプリセットに合わせて、アイウェイ用のキーフォームを作成することでモーションシンクに適したモデルを作成できます。このプリセットでは画像のようにアイウェイ用を作成します。ちなみにこのプリセットを考えるとき、アは変形度合いと開き方が大きいため、右上の変形位置と開閉位置に作って、オは開き方は大きいですが、横幅は狭くなるため、左上の変形マイナス1の開閉位置に作り、といったように口の形の繊維を考慮しつつ、母音がそれぞれ適した位置になるようにして、このプリセットを考えました。よくあるようなシンプルな作りのプリセットとなっていますので、こちらのプリセットもぜひ使ってみてください。実際にモーションシンクを利用するには、母音のみブレンドシェイプの時と同じように設定をすると利用できます。これでモーションシンクの設定は完了です。モーションシンクにはアニメーションにベークして動画を作ったり、設定を書き出してリアルタイムで口を動かしたりといった利用方法があります。それぞれ詳しく説明していきます。まずアニメーションベークについて紹介していきます。アニメーションベークはアニメーションにモーションシンクの動きを反映できる機能です。ベークしたものは書き出して動画にすることができます。組み込み用のデータを作る際にはベークは必要ありません。モーションシンクをベークするにはモーションシンクを設定したモデルと音声データが必要です。事前に音声データをトラックに配置してください。それではアニメーションメニューからダイアログを開きます。まずモデルトラックや音声トラック、モーションシンク設定を選択します。それ以外の設定はモデリングの際に設定された内容と同じになっています。キーフレームの挿入方式はまずマイフレームにキーを打つを選択します。マイフレームにキーを打つでは、マイフレームにモーションシンクの計算結果を反映するため、モーションシンクの動きをより正確に再現できます。OK を押すとタイムライン上にキーフレームがベークされます。
音声に合わせたリアルな口の動きを実現します。タイムライン上でも口の動きをキーフレームとして生成できます。 Achieve realistic mouth movements synchronized with the audio. You can also generate mouth movements as keyframes on the timeline. 音声に合わせこのように音声に合わせて口を動かすことができました。次に自動的に最適なカーブを作るでもベイクしてみます。自動的に最適なカーブを作るではキーの数が少ないので正確さは劣りますが、後から気になる部分があれば手動で調整しやすいというメリットがあります。音声に合わせたリアルな口の動きを実現します。例えば口開閉を調整してみましょう。このように不要なキーがあれば削除したり、気になる部分があれば数値を調整したりといったことがやりやすいです。音声に合わせたリアルなこのように口の動きを簡単に作ることができるので、映像作品などで手動で口を動かす必要がないので便利です。出来上がったら動画を書き出してみましょう。これで動画の作成は終わりです。次に組み込み用ファイルの作成について紹介していきます。組み込み用ファイルは MOC3 ファイル書き出しでまとめて MotionSync3JSON ファイルも書き出すことができます。書き出すときに MotionSync 設定ファイルを書き出すにチェックが入っていることを確認して書き出してください。書き出しが完了したら書き出したものがエディターと同様に動作するかをビューアーで確認してみましょう。まずビューアーを開いたら先ほど書き出した MOC3 またはモデル 3JSON を読み込みます。読み込むとこのような画面が表示されます。左上のリソースエリアに読み込まれたデータが表示されていて、ここに MotionSync3JSON があります。 MotionSync3JSON を選択すると下の設定項目エリアに MotionSync を再生するための UI が表示されて、ビューアー上でモーションシンクの動作を確認することができます。こちらで再生した音声とモーションシンク設定を選択して再生ボタンを押していただくとモーションシンクの動作のみを確認することができます。音声に合わせたリアルな口の動きを実現します。タイムライン上でも口の動きをキーフレームとして生成できます。 Achieve realistic mouth movements synchronized with the audioYou can also generate mouth movements as keyframes on the timeline. エディターで設定したものが問題なく動作していることを確認して、問題ないことが分かったらビューアーでの確認は終わりです。続けて、Unity でモーションシンクが動作しているところをお見せします。ここからは実際にアプリを動かしながら説明します。これは Unity 上でモーションシンクを動かすアプリです。このようにマイクの入力からでもリアルタイムでしっかり口を動かすことができています。本日はキャビズムの展示エリアにリアルタイムでモーションシンクを動かすことができるアプリを展示しております。写真は過去のイベントのものですが、このような等身大のタッチパネルが展示されています。来場されている方はぜひお試しください。いかがでしたでしょうか。今回モーションシンクの仕組みやプリセットを使ったモデルの作成方法、モーションシンクの利用方法について紹介してきました。モーションシンクは従来のリップシンクよりもリアルな口の動きを表現することができます。そしてプリセットに合わせてパラメータを作るだけで簡単に試すことができます。動画用途としてアニメーションにベイクして動画を作成したり、リアルタイム用途として Unity に組み込んだりと幅広く使うことができますので、まだ使ったことがない人はぜひモーションシンクを使ってみてください。またモーションシンクの詳しい使い方はマニュアルにまとめていますので、ぜひ参考にしてください。モーションシンクを学習できるサンプルモデルも公開していますので、そちらもご活用ください。これでセッションは終了となります。ご視聴ありがとうございました。